撮りました。今日は、2012年の11月の、23日の勤労感謝の日です。酒井さんにですね、酒井さんってブルームインクがメインですか？そうですね、ブルームインク。はい、有限会社ブルームインクの酒井さんがテーブルをくれたということで、誕生日プレゼント。ありがとうございます。そう、今日僕の34歳の誕生日ですからね。あとこの椅子もいただきました。思ったよりも全然重くて重厚感ある感じでいい感じですね。このテーブルは小木沢さんでしたっけ？ね、あ、こちらのテーブルは小木沢さんに、新宿のトラベラーズコワーキングの小木沢さんに、これとおそらく買ったけど使わなかったであろう IKEA のテーブルを2つと、あと、座椅子を16個と1個壊れてますが、座椅子を16個いただきました。はい、座椅子はですね、ここ上がったところが実は1個だけ床仕様なんです。ここに使わせてもらいます。はい、あとはですね、畳ブースをおそらく設けるので、ここは畳ブースなんで、畳をここで、畳ブースに座椅子を使わせてもらう予定です。あ、ありがとうございます。あ、いい感じっすね。おー、すげえすげえ、ありがとうございます。これで打ち合わせができる。打ち合わせできますね。てか打ち合わせルームのこの中でもいいかもしれないですね。この中、この中で買っちゃったんだけど、これね、ガラスはめるんですよ。あ、なるほど。はい、そうなんですよ。閉塞感ありまくりになっちゃうんで、あ、この中でもいいかもな。あ、いいっすね。はい、でもこの中ちょっとね、買っちゃったんで、はい、あれなんですけど、はあ、すいません、ありがとうございます。じゃあ最後に何かズープスカツイッターブートストラップの CM または何かご紹介、ご挨拶など。あ、ここですか。ズープスキューブ公式サイト管理人の酒井と申します。いつの間にか管理人になりましたね。はい、ドット JP の方、ドットネットの方、ドット JP とドットネット。あ、そうなんですか。私、あら、はいはい、管理しております。はい、ズープスのことが、ズープスで何かあれば酒井さん、はい、はい、すいません、ありがとうございます。じゃあこの素敵な机をいただきました。はい、ありがとうございます。あと小木沢さんもありがとうございます。今いないですけど、ここに来る前に寄らせてもらいました。